カムスターマヤです。お久しぶりですね。最近、日本はとても寒くて、napakalamigです。とても寒くて、私は3日間、熱と風邪で死んでいました。だから、今週からは、週に4回とか5回ぐらいビデオを載せようと思ったんですけど、残念ながら死んでましたのでビデオを載せることができませんでした。はい、今回はリクエストレッスンを教えさせていただきたいなと思っています。このレッスンはとても長くて2 parts に分けようと思っています。今見ていただいているのは first part です。今から教えさせていただくのは、私は何々が好き、何々が欲しいという表現です。では、let's start! まずはいつものように単語からいきたいと思います。では始めます。はい、sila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  は彼らです。彼らです。いいですか？はい、次はシャ、シャ、シャは彼、彼女のことです。シャです。はい、次は北、北、北はあなたです。北、あなたです。はい、次は火曜、火曜、火曜はあなたたちです。火曜、火曜です。はい、次はアメリカ、アメリカ、アメリカはアメリカのことです。いいですか？はい、次はフィリピナス。この前習いましたね。フィリピナス。フィリピナスはフィリピンのことです。フィリピナスです。はい、次はパンシット。パンシット。パンシットはフィリピンの料理です。パンシットは焼きそばです。パンシット。パンシットです。はい、次はティナパイ。ティナパイ。ティナパイ。ティナパイはパン、ブレッドのことです。ティナパイです。はい、次はアドボ。アドボ。アドボはフィリピンの料理です。食べたことありますか？私の前のブランで作ったことがあるっていう覚えがあります。はい、アドボです。はい、次はバゴ。バゴン。バゴは新しいです。で、バゴン、何々は新しい何々です。例えば、サパトス覚えてますか？サパトスは靴ですね。バゴンサパトス。バゴンサパトス。ここにサパトスをつけました。バゴンサパトスというのは新しい靴です。バゴンサパトスです。後でもっと詳しく説明します。はい、次はチネラス。チネラス。チネラスはスリッパです。チネラスはスリッパです。はい、最後は今日のキーワードです。グスト。グスト。グストは欲しいという意味ですが、たまに好きという意味もあります。グストです。グスト。わかりましたか？では今から文作りをしましょう。文の形は5つあります。これです。1個はグストコナン、グストコシ、グストコサ、グスト何々とグストコ何々です。1個ずつ説明しますのでよく聞いてください。まずはこのセンテンスパターンです。この文の形です。グストコナン何々です。グストはこの場合は欲しいって意味です。欲しい want です。で、コは私ですね。で、ナンは助詞のをです。こがをなので、ここに入るのはものです。わかりましたか？グストコナン何々。グストコナン何々です。日本語では私は何々が欲しいです。私は何々が欲しいです。わかりましたか？では例文を作ってみましょう。例えば、コーヒー。コーヒーはフィリピン語でカペですね。カペ覚えてますか？はい。私はコーヒーが欲しいですって言いたいときはグストコナンカペ。グストコナンカペです。わかりましたか？はい。もう一回質問。例文をあげます。質問じゃなくて例文です。はい。
私は新しいスリッパが欲しい。私は新しいスリッパが欲しいというのは、フィリピン語でgusto ko ng、さっきのバゴン、新しいって意味ですね。バゴンチネラス。gusto ko ngバゴンチネラスです。バゴン何々です。いいですか？わかりましたか？はい、次は2番目のパターンに行きたいと思います。2番目のセンテンスパターンはこれです。はい、gusto ko si 何々です。gusto ko si 何々です。これは一番簡単だと思います。なぜかというと、ここに入るのは人の名前です。例えば、マヤです。私の名前。はい。gusto ko si Maya。gusto ko si Maya というのは、私はマヤが好きです。この場合は欲しいんじゃなくて、好きです。gusto ko si Maya です。わかりましたか？はい、次は3番目のパターンに行きます。いいですか？はい、3番目のパターンはこれです。gusto ko sa 何々です。gusto ko sa 何々です。さは何なのか覚えてますか？これは助詞のでとかに、えのことですね。ということは、ここに入るのは場所です。わかりましたか？場所とか国とかですね。例えば、このグストはちなみに、好きって意味です。いいですか？例えば、私は日本が好きって言いたいのは、gusto ko sa Japan。gusto ko sa Japan です。わかりましたか？はい、もう一回です。はい、私は大阪が好き。私は大阪が好きって言いたいときは、gusto ko sa 大阪。gusto ko sa 大阪。簡単ですね。わかりましたか？最後のパターンはこれです。gusto 何々、gusto ko 何々です。はい、ここに入るのは両方とも代名詞です。pronouns です。さっき習いましたよね。いくつか。はい、これですね。sila は彼らですね。はい、このsilaはここじゃなくてここに入ります。こうがあるところです。こうがあるパターンです。わかりましたか？はい、gusto ko sila。反対でした。sila。gusto ko sila。このgustoは好きです。gusto ko sila というのは私は彼らが好きですという意味です。わかりましたか？はい、次はシャです。シャもここに入ります。下です。はい、gusto ko siya。gusto ko siya というのは私は彼か彼女が好きです。彼か彼女が好きです。わかりましたか？はい。で、ここに入るのは一つだけです。この北です。はい。北はあなたですね。この北はここには入れたはダメです。特別なケースです。ここに入ります。入れます。いいですか？gusto北は私はあなたが好きです。告白するときによく使います。gusto kitaです。私はあなたが好きです。今回のレッスンは簡単なのでよくわかりましたか？わからないこととかがあればぜひ下のコメントのボックスに書いてください。リクエストもあれば同じところに書いてください。はい、最近は寒いので気をつけてください。Ingat kayo! はい、では次のビデオでPaalam! Magandang gabi po!